ご視聴ありがとうございます。タケパチチャンネルのたけしです。今回は P 魔法学院の不適合者を完全攻略していきましょう。2024年6月に富士商事から導入された197のラッキートリガー継続率約 86% から 93% の一種二種複合 SD タイプです。図柄揃い確率が399分の1、魔力チャージ300図柄停止確率が392分の1の合算が 197.9 分の1になります。ボーダーが 16.2、 へそ昇級は1玉、通常回転速度はベースや展開によっても異なりますが、だいたい1時間平均約230回転から260回転前後、時速は約200回転前後です。連鎖歩中はプラマイゼロ調整でマイナス 0.05、 アタッカーのオーバー率は3割前後を狙います。保留消化はベロ、へそ、ポケットはスルーの順で消化されるため、通常時は当たりそうになったらへそダメストップで対応。大当たり中の離席タイミングはストックタイム中以外で保留がない状態、または連チャン中の1ラウンド目消化後ゴーゲートに通さなければ離席可能となっております。本機のカスタムは全部で6種類から選択でき、おすすめは先ローリングモード、一発告知、プレミア、エアをオンに設定しましょう。アタッカーは15玉昇級10カウントの1種類、ラウンド数は2ラウンド10ラウンドの2種類です。4カウント入賞後打ち出しストップ、9カウント入賞確認後ひねって弱強の2発で弾を固めます。連チャン時の1ラウンド目は V 入賞のパカパカになります。ベロ型電柱入賞後打ちっぱなしのまま対応、5カウント入賞したら弱から強にひねるで対応しましょう。また魔力チャージ3000図柄停止時は右打ち時が早いため注意しましょう。電サポは ST80 回転と V ストック中の次回までの2種類、電柱はベロ、ポケット、スルーの3種類です。サポ中はポケット、スルーで抽選しており、図柄揃い後ベロで1分の1の抽選を行います。 ST80 回転中は保留が減ったら 1,2 発打ち出しで対応、ストックタイム中は演出中も打ちっぱなしで対応しましょう。右打ち指示に従わない場合は抽選を受けられない可能性があるため注意しましょう。換金率、貸玉、10日でのフル稼働ラインデーが介入 100% で 17.0、 介入 0% で 19.5 で打ち切れます。増減率の良し悪しは打ち出し玉、釘の状態によって変わってきており、主にボーダーを下げる肝が出玉になります。期待値を2万円以上と仮定し、通常回転2200回転、単価9円前後を目安に行動していきましょう。現実的な数字としては、25% から 50% 前後を目安に行動していきましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、Twitter のフォロー、高評価、コメントお待ちしております。それでは。